ではこの後11時からウェザーニュースライブコーヒータイムを担当するキャスターさんとお話ししていきましょう。松行彩香キャスターです。よろしくお願いいたします。こんにちは。この後11時からのウェザーニュースライブコーヒータイムを担当します松行彩香です。今日も広い範囲で日差しは届いているんですが、西日本こちらは太平洋側で雨の降りやすい空が続きます。もう気温が35度に達してきているところもありますので、気温についてもお伝えしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。巻き髪可愛いですね、はい、あ本当ですか、ありがとうございますうん、エレガントな感じなんですが、そう最近暑いからだいたい毎日アップにしてたんですけど、はい、今日はなんとなく気分で下ろしてみました。なんか長いと巻くのも大変ですよね。いや大変だし、で重さがあるから、うん、やっぱり巻いてもどんどん落ちてきちゃうし、うんうん、今日なんてムシムシしてるから、うん、多分もうこの後番組終わって家に帰る頃にはストレートになってると思ういやそうですよね、湿気も結構髪型にはいや本当に影響がねありますよね、うん、まだまだ蒸し暑い日が続いていますが、はい、レザーミュージックも先日また新たな曲仲間入りしたということで、うんうんうん、あやつさんは、はい、なんかこう夏歌といえばみたいなのありますか、曲、はい、よく聴いてるのはフロントメモリーって曲で、うん、へもうなんかアイスが食べたい真夏日とかそういう歌詞が入ってて、うん、よく聴いてます。いつ出たのかな、何年も聴いてる気がする。どなたの曲ですか。ね、新生かまってちゃんがもともとは作っていて、その後恋は雨上がりのようにっていうアニメ映画の主題歌とかになってたんじゃなかったかな、うん、確かその映画は知らないんですけどフロントメモリーですか。そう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 、ちょっと番組終わったら知ってるっていう方もいて聞いてみたいですね。なんかね、暑くて頑張れない日に聞いてる、ま、歌詞がそんな感じなの私毎日暑くて頑張れない日が続いてるんですけど、聞いてみて聞いてみて。じゃあ聞いてみます。なんかサブスク登録してる。してますしてます。あ、本当、うん、私もアップルミュージック、あ私もです。あ入ってるから、はい、ぜひぜひおすすめです。聞いてみたいですね、うん、新生かまってちゃん懐かしいというコメントもありました。何年前だろう懐かしいか、そっかそっか、そうね、私もあんまりこの曲以外は知らないんですけど、うん、結構リピートしてて、うん、いいですね、うん、こう皆さんからも夏にぴったりの曲とか集めたらどんどん面白くなりそうだなと思いますし、ね、結構前じゃん。え、そうなんだなんかさ、何が何年前とか全然わかんなくなっちゃって、わからないですちょっと前だと思っていてもだいぶ前だったりするし、そうですよね、わかります。この間何かでびっくりしたんだよね、何かが20年前だったんだよね。何でしょう、忘れちゃった、何だったっけな。ミスタードーナツのスクラッチですか。あ、そうだやったよく覚えてる、やったそう、よく覚えてるそうだ、せんちゃんとちょうど話してたね。そうなんですよ、うん、そうだそうだ。なんか昨日判明したんですけど、はい、ミスターそのポンデリングのぬいぐるみ、うん、私なぜか持ってるんですってお話したじゃないですか。おうおうおう、その経緯が判明して、あとなんか今自由研究リポート集めてるじゃないですか。 ありますね。それで思い出したんですけど、昔スイーツデコとか流行ったじゃないですか。スイーツデコ、スイーツデコ、もう懐かしい、わかんない、何何何、おもちゃ、スタッフさん爆笑してる、おもちゃ、いや、あの自分でシリコンとか使ってホイップとか作ったり、あありましたよね、ムニムニの生クリームの、はい、はいはいはい、はい、それで私もドーナツを作ってたことがあって、結構本格的グルーガンとかでチョココーティング作ったりとか、それをミスタードーナツさんに小さい頃持って行って見せたら、見せたんだ、お店の方がなんかご好意でくださったっていうことが判明して、それ母に教えてもらったんですけど、そんなほっこりした思い出があったなと思って。その作ったドーナツはまだあるの？どうでしょうか。でもいろいろ作ったんですよ。マカロンもこう缶の底に粘土を押し付けるとマカロンができるんですよ。その周りがちゃんとちょっとパサパサみたいになって、あ、なるほど、はい、ひっくり返してこう缶の底の形に押し付けるとなるんですけど、面白い。
すごいスイーツデコはやった記憶がありますね。なんかスマホケースをそういう感じでデコってる人とかもいたよね。いたね。ガラケーとかもいました。マカロンとか小さなものたくさんつけてる。そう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 、可愛かったですねあれ。なんかそれで言うと今絶対的な流行りってあんまりない気がしますね。確かにこうスマホケースとかでもご自身の好きなものを使ってますし、そうだよね、そういった確かにスイーツデコみたいな絶対的な流行ないですね。ね、ない気がするね。作んなきゃ、うん、私紫外線ビーズ作りたいです。私あれすごい気になってました。ウェザーニュースのトピックスで出ていて、紫外線で色が変わるビーズ、ね、あれがあれば目安にもなるし、そうです、ね、対策もしやすいしね、うん、確かに。あ、そうですね、もうそろそろ剥がされました。剥がしの人が、はい、皆さん、ね、お気づきの通り剥がしが入りました、はい、ということでお天気引き継いでいきたいと思います、はい、こちら愛媛県で今かなり雨が強まってきていて、はい、ワイパーも結構使っているものの雨がかなり強まっているリポートになっています、はい、やはり台風9号間接的な影響もあるということで、うん、この後さらに雨のエリアは広がっていきそうですが、東日本はまだ雨の降っているところはありませんでした、はい、この後どのようなポイントで見ていきますか。はい、西日本なんですがまだ台風周りの湿った空気がずっと入りますので、南から雨雲の流れやすい状態が続きそうです。ちょっと総雨量なども増えるところ出てきそうです。あとは東日本もやはりゲリラ雷雨ですね。昨夜から今朝にかけても関東などでざっと降ったと思うんですが、今日も山沿いを中心に市街地でも流れ込みがありそうです。引き続き11時からもお伝えします。はい、この後もウェザーニュースライブ、はい、コーヒータイムよろしくお願いします。よろしくお願いします。ここまでサンシャイン見ていきました。この後も各地いろいろな要因で雨の降りやすいところがあります。また気温も猛暑日出てきていますので、この後もエサライス、はい、あやつさんの番組でご確認ください。皆さんも素敵な一日を、ごきげんよう。